まだだよ。さて今日はこれからエプソンが世に送り出してきた数々の世界初を巡る旅へ皆様をお連れしましょう。そしてその後近い将来皆様にお届けすることができるであろう現在開発中の世界初を発見する旅へも皆様をお連れしたいと思います。その世界初が始まったのはいつのことでしょうか。1964年世界初の電子記録システムプリンティングタイマーを開発した東京オリンピックの年。その後1969年には世界初の交通時計、さらに1989年には世界初の小型フルカラー液晶プロジェクターを開発しました。世界初の持ち運びできるコンピューターを作り、さらに空飛ぶロボットさえ作り出しました。今日エプソンは世界でナンバーワンのレジプリンターのメーカーです。その技術は歩数計や GPS や携帯電話にも使われ嬉しいことに私の役にも立ってるんですよ。こんな風にね。エプソンのマイクロペーゾテクノロジーは高級ファッションメーカーが生地や布地の上にプリントする際に使われています。その技術は半導体チップへのプリントさえも可能です。プラスチックボトルの上にもこうしたもの全てに加えて素晴らしいプリンターも。今の私なんかに比べて実にエネルギー効率に優れてる。エプソンは宇宙へプリンターを送り込んだ初のメーカーでした。エプソンは宇宙で使用する時計を開発しました。そして電子ビューファインダーは今後数年でデジタル写真に大変革を起こすことになるでしょう。現在製造中のコーツセンサーはカメラの手ブレ補正や気圧センサーに利用され、またハイテク技術を駆使したコンピューターゲームにも利用されています。そしてもちろんもっと驚異的なプリンター技術やプロジェクター技術が次々と開発されることでしょう。さて次はまた100年後にお会いするとしましょうか。というのはこれらの技術が実現するならエプソンはきっと私に永遠の命を与えてくれる技術だって作り出してくれると思いませんか。